お、3頭目すごいですねすごいな。あ、切れた？切れちゃったあ、来た。よし、乗った。おー、バラしたくない。あ、大丈夫ですよ。自分で。よし。ああ、やった、来た。あっちのお兄さんのおかげですね。ずっと休んでたから。綺麗ですね。
ああ、そうですね。これメスです。メスです。メス2匹。いや、おじさんもね、メスにしてるじゃないですか。